んにちは、谷口恵美です。ちょっとこんな状態ですみません。今モザイクがかかってるかわかんないんですけど、すんごい今状態なのね。今何をしてるかというと、洗濯物を干してます。お仕事が1個あって、でそれと夜はアクション練習に行くので、それのメイクをやっていきたいと思います。ちょっとサクサクいきたい。サクサクパンダってお菓子あったな、そういえば。ごめんなさい、大きい声出して。なんかあれがここにあった気がする、これがここにあった気がするが全部ないんですけど、どこにあったんでしょう。私ちょっと後ろの背景がすごいことになってすみません。そう、冬はね保湿すれば崩れにくくなるんですけど、夏はねやっぱ塗れば塗るほどドロドロになっていくのがちょっと難点ですよね。まずシュウエムラのファンデーション塗ります。もうこれ本当にめっちゃいい、崩れにくいし。でちょっと多分これを出してるってことはもうホテル暮らしで終わってるんですけど、今実は東京の方に1ヶ月ほどもうホテル暮らし状態でして、多分これの動画上がってる頃にはもうホテルを出てるタイミングだと思うので言うんですけど、実はそんな感じでした。京都で一瞬一人暮らしした時もあったんですけど、やっぱこっちで家借りたいってなって、一人暮らし、ね、京都でも一瞬してたのもあって、で今も正直一人でずっとホテル暮らし状態だったから、一人になるっていうこと自体はあんまり抵抗はないんですけど、やっぱ全然違うんだろうな、その京都での一人暮らしとこっちでのって。はい、ちょっと濡れたらコスメデコルテ、デコルテのパウダーをポンポコしていきます。静岡のさ、爽やかハンバーグってなんか有名じゃないですか。大きいのかな、って食べたことなくて一回食べてみたいんですよね。今これ紙エプロンみたいだなと思って思い出して、めっちゃ食べたい。どんなんなんだろう、なんでそんな有名なんだろう。あえてあんま調べてないんですよ、なんで有名なのかみたいな、なんか言って知りたくて。こねる系のご飯が好きで、わかるかな意味。つくねとかってあるじゃないですか、ああいうその こねる系、こねたご飯、こねた系、おかずとか好きで、一番好きなのは豆腐ハンバーグ、ひじきとか、なんかお豆とか、こうゴロゴロって野菜が入った豆腐ハンバーグがすっごい大好きで、普通のハンバーグもめっちゃ大好きでなんですけど、食感ゴロゴロしてるのがかなり好きなんですよ。ポテトサラダとかもゴロゴロ入ってると嬉しい派だったりする。そう、こねる系で思い出した、好きな食べ物あるって聞かれるんですけど、基本的に何でもめっちゃ好きで、ちょっとこのシェーディングをやりますね。そう、基本的にも何でも好きで、好き嫌いが全然なくて、唯一なんかあるとしたら、昔は貝がダメだったんですけど、今はもう食べれるようになってすごい大好きだし、自分でも買うぐらい大好き。ジビエ料理とかいけるって聞かれて、で食べたことが多分ないんでわからないって言ってるんですけど、まだこれからその、私これ苦手かもっていうものに遭遇って言い方あれだな、出会うかもしれないんですけど、今んとこ全部好きで、坂本監督にお肉とお魚どっちが好きってなんか3回ぐらい聞かれたんですよ、別の日に。で私答えられなくて、どっちもすごい好きだし、で日によるって思って、どっちも好きです、日によりますって言ってたんですけど、で坂本監督はそのお肉が、僕お肉の方がどちらかといえば好きだっておっしゃってたから、なんか私はそこで合わせてお肉が好きですって言えばいいものを、日によりますとか言ってお肉って言っとけよって感じなんですけど、めっちゃ正直に日によります。お魚も好きです、お肉も好きです。本当に何でも好きなんだよな。ご飯を食べるっていうことがすごい好きで、しかもそれが誰かと一緒だとすごい嬉しい、楽しい。で今だから、そのホテル暮らしの生活の話をちょっとするんですけど、レンジ、火を使っちゃダメだから、レンジとかチャコットのアイシャドウでシェーディングします。レンジチンするか、もう冷たいままかとかじゃないですか。でどっか外食行くかみたいな、出来合いが多くなったりとかするんで、なんか人とご飯行かしてもらったりとかした時のこの温かめにちょっと泣くっていう、絶対今多分私誰かの手料理食べたら泣くだろうなって思ってます。で一人暮らしでの今の懸念点としては、いろいろなんかちょっと大変だろうなってあるんですけど、私京都で一人暮らしを一瞬して、あ、私ってこうなんやって知ったのが、なんか自分のことをあんまり大事にしないんやって思ったんです。なんか運動とか、ちょっとこんな姿で運動とか、なんかより良くなるためのみたいなのは結構こだわって好きでやるんですけど、
なんかスキンケアとかはやるんですけど、あの寝具がねしばらくなかったんですよ私。で、あもう寝れるわ寝れるわと思ってフローリングでしばらく寝てたの、バスタオル自分にかけて。ちゃんと寝ろよって感じなんですけど、なんかあそれを自分が抵抗なくしてて、でもまあ起きたら体痛いんですけど、まあ寝れたしいっかみたいな感じで、あもうちょっとうち自分は自分で自分のこと大事にしなきゃなって、なんか一個そこで危機感を覚えたな。ホテルに来たら勝手に寝具が用意されてて、その上で寝ればいいけど、もう寝れればいいやでフローリング寝ちゃったりで、引っ越したのがまあ冬だったんですけど、11月はそんなに寒くなかったんですけど、12月ってやっぱ寒くて、でどうしよう寒いフローリング痛いってなって段ボールを敷いて寝るっていう寝具を買わずに段ボール、届いた段ボールを敷いて寝てて、けどさすがに冬はね、あのさすがに布団を買ったんですけど、あとなんだ普通になんか食事を抜いちゃったり、ご飯好きだったはずなのに、京都で一人暮らしした時はなんかもう食事いいやと思って抜いちゃったりとか、でなんか自分のために自分で時間をかけるのがなんかもったいないってなんかその時思っちゃって、僕雑に扱ってたのよ自分のこと。けどそれを東京ではせずに、ちゃんとベッドっていうか布団を敷いて掛け布団をかけて寝ようって。一人暮らしの目標は、今のところの目標は自分で自分のことを大事にするが今のところ目標。マイマスカラはね今ケイトのを使います。ケイトのを使いますからって今言いそうになった。ダジャレもう言っちゃったしダメかダメとかないんだけどね。今日割となんかかっこいい系のシックなお洋服なので、ナチュラルよりではあるかな、うちの中で。でちょっと眉マスカラ乾かしてる間に、先にちょっとねアイライン引きます。料理するんですかって聞かれるんですけど、前までめっちゃしてた、めっちゃではないけど、それこそ中学とか高校の時とか結構してて、なんか中学はねお菓子作りにハマって、シフォンケーキ作ったりクッキー作ったり、なんかブッシュドノエルっていうケーキがあるんですけど、それを作ったり、作るとしたらなんか肉じゃがとか煮込む系で結構好き。とオムライスめっちゃ得意です。もう自分の特製美味しいオムライスができる。次作ってみたいなと思ってるのは、ぼっかけっていう牛すじとこんにゃくの神戸の名物なのかな。4月にあの神戸の方で舞台1本出させていただいて、その時にあのホテルの泊まったバイキングでぼっかけっていうメニューがあって、でそれがそのなんだろうこれと思って調べてみたら、神戸の地元の料理みたいな感じらしくって、食べたらめっちゃ美味しくって、びっくりするぐらい美味しくって、激ハマりして3杯食べて、でもね3杯って言ってもあれこんなちっちゃい小鉢だったから3杯いっかと思って行ったんですけど、めちゃくちゃ美味しくて感動して、でそういうねいつか作りたいんです。ローソンにさ無印のコーナーあるじゃないですか。あそこでねぼっかけのレトルトのやつがあって、それ食べてみたんですけど、それも美味しかったし、中学の時ねお弁当自分で作ってたりもしたんで、めっちゃハードル上げるけど本当に大したことはできないんですよね。けどなー、もうなんやかんや大したもんは作らへん気がするんやけど、なんかせっかくキッチンちゃんとあるし作ってみたいんですよね。あの IH コンロで、私京都のお家の時も IH だったんですけど、めっちゃ焦がして IH、 初めてその引っ越しそばを食べようと思って京都の一人暮らし始めた時に、で作ったんですよ。で IH のコンロって面が熱くなるから、火のコンロだったらさ、こうこうコンロがあって火がこうなるじゃないですか。だからその火を止めたら熱いのここだけだし、分かるかな言ってる意味。あのお鍋がね、何が起こったかっていうと、 IH で火を止めた後もそのままにしてたらそばが焦げたのよ。なんかいつもだったら焦げなかったの、この点で抑えられてるから鍋が。で IH で同じことをしたら、あの汁が見たらなくなってそばが焦げついてて、新品で買ったちょっといいお鍋がもうたたり紙の模様みたいになってたんですよね、初日で。でうわーってなった初日にたたり紙出しちゃったと思って、ちょっと不安でもあるけど楽しみでもあるんですよね。一人暮らしどうなるんだろう。友達いっぱい欲しい。のんびり公園に一緒に行ってさ、鳩とか見る友達欲しい。あの鳩結婚してると思うみたいな会話できる友達が欲しいです。なんか飲みウェーイみたいな感じじゃなくて、もう平和に公園行って
どっちが北か南かを考えるみたいな友達が欲しい。いや、なんか平和が一番いいよね。思うもん。また話変わるんですけど、メイク落としシートで良くないって言われてるじゃないですか、やっぱり肌を擦るのは。でも化粧落としシートを使うならやっぱ生涯これにしようって思ったやつが1個あって、皆さんご存知かもしれないんですけど、クレードポーボーテのメイク落としシートがめっちゃ良くて、私それ自分で買ったんですけど前に、でもう使い切ったんですけど、またリピ買いしようと思ってて、もうあれ使うと普段のスキンケアした肌よりも綺麗になるって感じぐらい、寝落ちするだろうなって時にバーってメイク落としシート使って、翌日ベーってお酒飲んだ後とかさ、寝てパッと起きたらやばい、昨日ちゃんとスキンケアせんと寝たなと思って鏡見たらめっちゃツヤツヤやったよ、肌が。っていうのがまぐれかなみたいな、その時肌の治安良かったんかなって思っても、それ使うと絶対そうでって思ったんだけど、まあでも摩擦は摩擦だからそんな頻繁には良くないと思いつつ、うち初めて多分メイク落としシート最後カピカピになる前に使い切ったかも。だいたいいつもなんかなんだかんだ途中で使わなくなるんですよね、メイク落としシートって。最近っていうかもうずっとなんですけど、本当に周り恵まれてるなって感じがする。本当に周りに感謝だなって毎日日々思う。本当に周りに感謝だ。なんかいろんな人のお話を聞きたいし、すごく人に興味がある。で好きなんだよね、そもそも人が。あ、そう、それで一人暮らしさ始まるんだけどさ、ごめんずっと一人暮らしの話で、家具の揃えるセンスとかインテリア系のセンス多分めっちゃ皆無なのよ。だからめっちゃ勉強してる今、いろんな人の動画見たり。個人的に好きなのはなんか韓国系が結構好きで、程よくナチュラルだけどこうなんか綺麗めなお部屋がすごく好きなので、なんかそういうので揃えられたらいいなって思うんだけど、ちょっとアディクションのアイシャドウ塗ります。このクレドポーボーテのハイライトなんですけど、これがもう大好きで大好きでたまんないんだよな。去年の購入品紹介で確か紹介したんですけど、ちょっともうバキバキだし光飛びやば。こんな感じでね、めっちゃバキバキでごめんなさい。これ塗ってるともうね、かなりの確率で、なんか今日肌めっちゃ荒れてんのに肌綺麗って割といろんな方から言ってもらえることが多くて、多分このハイライトのおかげだと思う。でみんなこのハイライトいいいいって言うじゃないですか、だから私は本当にいいみたいな思ってたんですけど、そんなみんななんでいいって言うんだろうって思ってて、でつけた自覚じその瞬間の自分としてはそんな劇的な変化あるかって正直思ってたんですけど、でもやっぱり周りからの反応がこれつけてるときはめっちゃ肌綺麗って言われること多くて、え、今日荒れてんのになみたいな。だからその光り方なのか自分の見る癖のせいでそう見えてる自分自覚ないのか分かんないんですけど、めっちゃ褒められるからってことはいいんだろうなと思ってかなり続けて使ってます。ツヤンツヤになるお肌が。マスカラはもう初期からずっと変わってない、5年前4年前からずっと変わってない。あ、買い替えてはいるんですけど、ブランドずっと三吉のステージマスカラブラック、もうこれしか勝たんのよな。もうちょいリップの色濃くてもいいかな。でも黒い服だから逆に、ヌーディーな感じでもいいんだよな。ちょっと様子見ていきます。はい、ちょっと待って、めっちゃちょっと臭いかもしれない。はい、ちょっとこんな感じでね、ちょっと着替えてきたんですけど、ちょっと中のシャツを変えてこれ羽織ろうと思ったらこんな感じで、なんかちょっとシックな感じのメイクどうかな、結構かっこいいね。頑張っていってきます。皆さんも頑張って、ちょっとまた一人暮らしの進展があったら、というかこの動画出てる時にはもう新居なのかな、どうなんだろう、ちょっとわかんないんだけど、また頑張っていきたいと思いますので、よかったら見守ってくれると嬉しいです。ありがとうございました。バイバイ。ゆっきー一日を。またね。ただいま帰りました。暗くなったね。なんか一人でさ、晩酌したかったんですけど、ハイボールが私めっちゃ好きで、でも我慢しました。偉い。その代わり小豆バーは買っていいことにしました。歩くわーってなんでこんな硬いんやろうね。でもおいしい。お父ちゃんがめっちゃ好きやったんな。もう今は前の歯の差し歯が取れちゃうから食べなくならはったけど、うちが受け継いでます。でもな、今日のアクション練習もめっちゃ楽しかったけど、めっちゃ悔しかったな。悔しい。今日はちょっと動画とかはないんですけど、悔しい。
いやでも楽しいんだよな、やっぱ自分のできないことを実感するとめっちゃ燃える。何クソ根性が出ますね。できないことがあるってすごい楽しい、悔しいしけど絶対にやったるっていう思いますね。なんで今から着替え、これを食べたら着替えて公園に自主練しに行こうと思います。不審者。うん、悔しいな。フックがな。じゃーん、今おすねわになってるアクションチームのワイデンさんの、ワイデンさん T シャツです。なんと今年はね、ワイデンさんの11月17日にねイベントをされるそうなんですけれども、そこに私も出演させていただくことになりました。嬉しい。ちょっと本当に頑張ろう。嬉しいな。楽しみです。楽しみだ。ちょっとそんなこんなで自主練に行ってきます。夜の公園で復興してる不審者。ちゃんとスポーティーな見た目してるから大丈夫だよね。行ってきます。